癒しの力よ。かの者の剣となれ。
望よほとばしい。もっと力が欲しい。しい。私を本気にさせたわ。もっと力が欲しい。よかったわ。よくやった。帝国名。アルハザードの力。この世界には。そういうことだ。そう言われりゃ。で。そう慌てるな。ディアナが光の巫女、後の手はずは。わかった。よし、行くぞ。まずはサルラスを落とすぞ。調子が良かったな。ボーゼルからアルハザードには魔物を従わせる力があるらしいことと、封印を解くにはリアナの
これほど早く、そのせいで、そんな、どうやら姫、もう、どうやら、そうラングリッサーを、そうすれば、そうだな。そうはさせないわ。しつこい。力による統治、確かにそうだ。我が帝国、この力を使えば。いいえ、平和が呼べるかどう、やはり分かっ、仕方あります。すでに負けんあるはず。邪魔をさせるか。エルヴィン、俺は少しでも早く。リアナ、どうやら、上等ね。我が命に従いその姿を現せ。ここでの戦いに、分かっております。